ちゃこんにちは。さあ豊さん、はい、まあ、今は次期阪神タイガースの監督は誰だということで今ね熱く皆さん語ってると思うんですけれども、はいはい、いろんな意見あるないろいろありましたね。コメントにも一人だからね。そうなんです。慣れる人はそうたった一人なんですよ。あえまた何ですか豊さん、また言っちゃったみたいな豊さん、はい、ここには来てないですか。いやそれも言えないなそれ大丈夫そうですね。そうだね。ということで、はい、何も阪神だけで盛り上がるのではなく、はい、じゃあ12チーム全部で、はい、今いる選手の中で現役選手の、はい、現役選手の中で将来監督になりそうな豊さんが選ぶそんな選手を挙げてもらいたい。俺も言われたけどな。言われてたんですか。ああ山下大輔の後は高木が監督だなみたいな。それ聞いたとき嬉しかったけど全然お前お呼びがないじゃないかみたいなどういうことですか。まあチームはいろいろ変わったしね。あ、まあそうですね。オーナーも変わりましたし、まあ、それだけではないないろいろと、はい、オーナーも変わりましたしね。あったのでじゃあ現役選手の中からいきましょうか、はい、セリーグパリーグ合わせてどっちからいきましょう。セリーグから。セリーグから、はい、セリーグ、まあ、順位通りいこうよ。じゃあヤクルトからいきましょう。はい、ヤクルト、まあ、今高津監督誰だと思う。もう一人しかいない。誰言っちゃっていいんですか。いいよ。村神様。あ、その前になる人がいるよ。あ、それは村上はそれは若いからあれだけど、はい、まあ引退間近でみたいな、はい、まあ辞めさすわけじゃないけど。いました。誰。青木選手。違う、俺は違う。引退間近でしょ。俺は石川。え、左ピッチャーも、うん、あそこ高津監督ピッチャーでしょ。はい、俺辞めて誰か挟んで石川行くと思う。え、それはやっぱピッチャーな、ピッチャーみたいな感じですか。いやいや、石川は生え抜きでずっとヤクルトにいたじゃん、はい、まあ、青木はメジャー行ってヤクルトに戻ってきてくれたけど、はい、俺は石川の方がずっといるだけに人望も厚いだろうし、はい、まあ、青木も素晴らしいよ、はい、青木もあの野球に対してはしつこいけど、はい、石川のあの人の良さと勝負に対しての厳しさ、はい、これはカツオちゃんだな。カツオちゃんカツオちゃんだな。そうか。そうなると今の高津監督、まあ、ピッチャー出身の高津監督みたいな、まあ、野球イズも引き継いでいくんですか。まあ、そうだね。もうミスターヤクルトだから彼は、ね、そうですね、うん、今も現役ピッチャーの中でね、はい、うん、まあ、青木ももちろんチャンスはあるよ、はい、ただカツオちゃん、まあ、俺はカツオちゃんだ。わかります。カツオちゃんか。じゃあ続いて、はい、阪神です。現役選手です。そうだよ、はい、誰。え、ちょっと待って、現役選手で、え、今います。え、当ててみ。豊さんが挙げるとしたら、うん、近本選手。違うんだ。え、佐藤輝選手じゃない、大山選手。そう、大山大好きだからな大山のあの苦労してる姿、はい、あの苦労してもいじけない姿、はい、人の良さ、うん、これは俺は監督の器を持ってると思う、まあ、人望もあるってことです。あ、いや近本ももちろんあるよ、はい、でも近本と赤星ってなんか被るところがあるんだよね。赤星はい、赤星さんいきなり出てきましたね。いや、それは赤星はまだ何のポストにもついてないですよ、はい、彼がつきたくないって言ってるのかもわからないけども、はい、なんかちょっと被るような感じがして、はい、俺は大山なんだよ、ね、大山、あ、大山選手、うん、あ、そうか。私は世田谷さんなんですよねじゃなくて私は大山さんなんですよ。大山さんなんですね。大山監督やるとなんか応援しちゃうな、うん、でもなんか気が優しいのでなんかここぞっていう時にカツッと生きるかなとか。いやいや、厳しいところ持ってるよ。あ、そうなんですね。彼は持ってるよ。あ、うん、大山選手か。でもなんかいろんなこと言われながら、はい、でも耐えながら、うん、あの一生懸命さを出せるっていうのは、うん、彼しかいないかなって思う、ね、じゃあ大山さんですね。大山さん、わかりました、はい、続いて DeNA、 藤田。あ、まあそうでしょうね、うん、俺は藤田にやらせてやりたい。知ってますもんね。ああ少し一緒にやって、うん、で楽天に行って、はい、優勝経験して苦労してでまた DeNA に戻ってきてくれたという、うん、あの藤田のその頭性格、まあ、全ていいね、うん、真面目さとかね、うん、で自分たちの子供に対しての愛情だとかさ、まあ、そういうことをこう裏まで知ると、はい、あ、こいつが監督やったらいいなっていうのは思ってる。一番適任ですね、今いる選手の中でも。あ、まあそうだね、はい、はいはい、ここはなんとも、まあ、将来的には牧とかね、ああ、そういう人間が候補に上がってくるだろうけども、はい、まずはやっぱ藤田だね。そうですね、近いところはね、はい、はい、さあカープです。カープ、はい、誰だと思う私は今メジャーに行っちゃってますけど前田健太投手かなって。
お、そこをカープの選手として見る、はい、だって絶対カープに帰ってくるだろうなって。そうか、うん、で私一瞬長野さんも思ったんですよ。長野も可能性はある、ね、ただ長野さんは巨人の監督かなとか。巨人はないだろう。ないですか。巨人愛すごいですよ。でも巨人愛すごくても、うん、まあ出ちゃったからね、まあ、出されちゃった、出されちゃったというか、はい、だからまあそれはないな。じゃあ誰だろう。俺は坂倉、はい、まだ若いけどな、まだ若いけど、はい、俺は将来的には坂倉っていうのが、やっぱりいい勉強してると思うよ。あ、今いろんなポジションも、ね、キャッチャーもやりサードもやりファーストもやりっていうね、いろんなポジションでいろんなことを考えながら野球ができてるよ、うん、それとやっぱあれだけのバッターだし、はい、成績も残してくるだろうし、これから、まあ、坂倉の名前っていうのは俺は上がってくるような気がするな。相澤選手とかもどうなんですか。まあ、相澤もいいと思うけど、うん、まあ、相澤が先やって坂倉がやってもいいけどさ、あ、だから坂倉っていうのはなんかやらしてみると面白い野球をやるんじゃないかなって思うね。あれ、小園選手は。小園はその後だ一応ライン引いてくるね。ライン引いてる。もうラインはできてるから広島の。すごいですね。あそこよそ者入れないからね。そうですね、確かにそうです。小園頑張れと監督まで。そうです ね、はい。次巨人。巨人はもう一人しかいて、まあ、そうでしょうね。もう一択だよお前。やります。そこですか。やっぱり坂本しかいない、ね、そのやっぱり監督としての手腕もあるっていうことなんですか。人望が厚いもん、あの子は。あ、そうなんですね、うん、それとやっぱこう切れる、遊んでも。あ、その切符がいいっていう。だから男として器がでかいっていうことだ。だから大丈夫、行くよ。大丈夫。あ、じゃあカープにいる長野さんでもない。いや、それは違うだろう。我らが小林選手は、小林はだからバッテリーコーチだよ。バッテリーコーチ。バッテリーコーチでいるんですね。ちょっとバッテリーコーチにするわけにいかないから。岡本選手は、岡本さん。岡本はまだ坂本がやってる間は少し現役だから。晩年ですね、うん、そこはもう、ね、そうそうそう。あ、なるほど。まあ岡本はちょっと、ちょっと違いますかね。ちょっと違うな、路線がな。タイプ的に。タイプ的にちょっとね、うん、人を引っ張っていくっていうことができるかなっていうね。若干ぼーっとしてる感じがある。そう、まあそうだね。言っちゃったね。いや、いい意味で。いや、そんないい意味で取れないから。あ、そうですか。誰も。そうか。おっとりしてる。そうそう、おっとり、そうそうそう、マイペースな感じかと思いますね。そうそうそう。中日です。中日は、うん、そうだな、大島って言いたいところなんだけど、はい、将来的な監督は柳だな、はい。え、ピッチャーの？うん。え、ピッチャーの柳投手ですか？え、なんでですか？あの子は明治大学でもキャプテンやって、はい、やっぱね、リーダーシップっていうのは彼はあるんだよ、はい、上に大野がいるからなかなかこう出てこれないけど表にはね、はい、彼が持つリーダーシップっていうのはすごいものがあるよ。それと村上に記録を作られたけど、あれ柳じゃなかったら記録達成なかったからね。柳は向かっていくから、はい、で、ああいう精神の持ち主っていうのは俺はいいと思う。あ、柳。そこは大野投手とかではなくて柳だな。まず木下、うんうんうん、はい、柳っていう順番かな。このラインですね、うん、でもしかして大島さんがそこに来るかどうか。だから大島の外野のあの守備を見てて、はい、ボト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 神宮で落としてたけど、はい、まあ、落としてたっていうのは周りも悪いんだけどさ、はい、ああいう自分がなんか突っ込んでくればいいのに、うん、それで解決するのに、うん、あそこでひるんで突っ込まないっていうのがちょっと気になるな、うん。監督として。監督として。いやいや、そうじゃん、責任取れないじゃない。そうそうですね、全部責任。お前のボールで責任で取りに行けよみたいな。確かにね、監督は全責任負わないといけないよね。そうそうそう。だから柳は、だからその村上に向かっていくように、はい、ね、うん、まあ、記録は作られたにしても、相手が柳じゃなかったら、俺村上の記録はないと思ったし、はい、あそこでやっぱ向かっていけるっていうのは、相当な精神力が強くないといけないし、うんうん、やっぱこう話を聞く限り、まあ、柳だな。うーん、じゃあ中日は現役は柳投手が監督に一番近い、はいはい。さあパリーグいきましょう。はい、パリーグ、西武、はい、西武な。もう一人しかいないです。誰だ。栗山さんです。あ、栗山だな、はい。栗ちゃん忘れてたよ。もう栗山、あ、栗山でいいと思うよ。もういいですよね。あ、いい、もういい、もう終わり終わり、はい、終わり、もうよく他いらない。はい、じゃあ栗ちゃんは、はい、厳しいぞ。でもいや厳しいと思いますよ。厳しいし、うん、律するよ、うん、
だからクリちゃんしかいないなですね。ああもうできてますね。うそうだな、クリちゃんかな、はいはいはい、そう続いてソフトバンク。ソフトバンクな、うん、そうだな、ギータがそういうタイプじゃないような気がするんだよな、うんうん、ちょっと違いますよね。でマッチだったらなんかちょっとひっちゃかめっちゃかになりそうだしさね、こうやってだから俺は今宮かなと思ってんだよね。あ、いいとこに落ち着きますね、うん、はい、今宮が監督やると面白い野球になるかな。中村晃選手とかはどうですか。またちょっと違う、ちょっと違うかな、うん、まあ、中村って職人型だから、はい、まあ、バッティングコーチだとか、うん、まあ、そういう方がいいのかなっていう。ああ、じゃあコーチとしていてもらうってことですね、うん、まあ、今宮がいいな、うん、好きだな。好きですよね。監督としてやっぱこうね、うん、彼もね苦労してるから、強い時期、はい、重さがいる中でショート守ってて、うん、日本シリーズがなんかで、ね、冒頭掘って負けたんだよね、はい、その試合、うん、まあ、そっから切磋琢磨して絶対冒頭投げないように、うん、一生懸命こうやっていってた姿を覚えてるだけに、はい、まあ、ああいう苦労人っていうかね、うん、ああいう小さい体で体ボロボロになりながらでも張ってでも出るみたいな、はい、そういう選手の経験がある、うん、まあ、今宮っていうのはいいのかなって思うけど、ね、そうですね、うん、さあ続いて楽天。楽天は生え抜きじゃなくてもいい、あんまでも、あ、もう全然いいけど、その中での生え抜きからすると、うん、まあ、マー君だね。ああ、そうですね。マー君やんないからな。監督ですか。金余ってるの。じゃあまあ、多分名誉のためにやりますね。名誉な。はい。名誉もいらないんじゃない。もう。もうまあでもいいと思うけど、マー君クラスが俺は簡単にやらないと思うよ。メジャー経験してあれだけ金、はい、まあ分かんないけど、もう全くないのか分かんないけど。そんな、はい、ただデレクジーターとか、うん、ああいうのやらないじゃない。やらないですね。逆にその上行くじゃない。はい。オーナーになったりだとか。で事業家になったりとか、そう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 、だからまあそういうところかなってマー君が思ったら、うん、まあ浅村とか岸投手、岸もまあそういうタイプじゃないんだよね監督っていう。則本投手も違う。いや則本はちょっと違うな。誰だ、浅村かなと思うけどね。まあ西武から楽天に行って、うん、あそこで監督。まあ鈴木大地とかも。楽天で監督やるといろいろね噂によると大変じゃないですか。電話かかってちゃうからな。そう、あの選手、噂によるとね、変えてって、うん、そんな星野さん一回は携帯で投げたらしいよらしいので、うん、大変かなって。まあまあそうそうだね、はい、でもまあ浅村っていうのがね、うん、いいのかな楽天は、うん、じゃあオリックスはどうですか。オリックスは吉田正尚、あ、4番と言いたいところなんだけどね、うん、と言いたいとこだけど、うん、だけどどうなんだろうなと思って、どうなんだろうなっていうのは、そのいや、ああいうさ、うん、一匹狼的な人間とかさ、はい、なんかそういうのはやっぱ監督でいいのかなっていうような、そういう気もするし、あとオリックスの歴代の監督ってどういうタイプの人を置いてますか。ぐちゃぐちゃだよな。西村監督はこの前までやってました。まあロッテ出身だもんね、はい、それはなんか福良とのつながりで、あ、上の GM のね福良とのつながりで連れてきてるけど、はい、まあでもあそこは、まあ、例えば福田とか、はい、ああいう選手が監督やるといいのかなっていう、うん、野球をよく知ってるというか、はい、そういう人がいいのかなっていうふうには思うよね。いわゆるなんかこう個人で天才派だって言われるタイプよりもよりも苦労人みたいなさ、うん、なんかずっと野球界に根を下ろすという、はい、まあ、中島タイプだよね、はい、ああいう方がいいのかなっていうのは思いはある、うんうん、じゃあロッテはどうですか。ロッテ、はい、もう一人しかいないですよね。誰。佐々木朗希投手。それ若すぎるもんお前メジャー行ってアメリカから帰ってこないよお前。いや帰ってこないですかね多分。ああ行きっぱなしか。お前とそりゃそうだよお前一応現役投手。いやでも佐々木朗希がやっぱ監督やったらいいかっていうとさ、うん、分かんないよ俺は。手腕的にですか。それは佐々木朗希だったら松川の方がいいと思う。監督だったらね。あ、まあ、監督だそこまで年齢を下げるんだったら、はい、それはやっぱこう俺は今の時点では中村翔吾な。あ、まあ、今年セカンドのねオフ取りますけれども FA? はい今オフ出ちゃうもん出ちゃうかもしれないし、あ、それ中村翔吾選手がいいっていうのはやっぱりロッテ、ロッテだから、うん、やっぱりこう内野手でやっぱりいろいろ頭も使ってるだろうし野球にね、でロッテの野球を熟知してるという、は
まあ、そういうとこからするとやっぱ中村のり、あ、中村のりじゃないや、それは大変なことなの。そうですね、中村翔吾はいがいいのかなって思って、まあ、ミスターロッテっていう感じもしますしね。そう荻野っていうこともあ、荻野選手もそうですよ、苦労人だし、ダメですかね。悪くはないけどちょっとなんか雰囲気が違うんだよね、ロッテの雰囲気とは。いやいや、そうじゃなくて監督としての、なんか僕が感じるものってない。あ、あります、あります、あるでしょ、インスピレーションだったりとか感覚で。だからそういう感覚だよ。あ、そういう感覚ですね、そういう感覚で、まあ、中村かなっていう、さあ最後日本ハムです。ここいっぱいいますよ。いるか、選ぼうと思えばいっぱい。それメジャー行った選手はダメだよ。で、あ、そうです、だからダルビッシュ投手はなくてってことですよね。あ、もちろん、今いる大谷もダメだよ。まずやらないと思うけど、監督を、いっぱいいますね、結構。そうそう、誰だよ、お前らは。だってスター選手今いっぱいいますよ。松本剛選手もいるし、清宮選手、清宮選手監督って感じでもないですよね。誰ですか。松本剛だな。あー、やっぱり、やっぱあの苦労人と力を秘めてて、はい、一気に開花したみたいな、それも不平不満言わずにね、はい、まあ、一時期松本剛っていうのは使われてた時期があって、でもなんかある境を持って全く出番がなくなり、でビッグオスによってまた出番を得たという、まあ、そういういろんなこうなんていうの、苦労も経験してて、でもああいう爽やかな感じで、はい、プレーができるっていうのはやっぱこう人がいいんだろうなって思うよね、だから松本剛なんかはすごくいいと思うね。いいですよね、さあ12チームね、全選手の中から出揃いましたが、はい、皆さんが考える出揃ったのか俺一応出揃いました。でもコメント欄に、はい、いや俺は現役だったらこれだよみたいな、現役に限ったからね今回ね。そうですね、今回は現役に限って皆さんの考える将来の監督選手ぜひ、ね、挙げてみてください。はい。